コロラド川はアメリカ合衆国南部テキサス州を流れる河川である。コロラド川流域ボンネル山から見たコロラド川。長さ1 3 8 7キロメートルでアメリカ合衆国では18番目に長く、水源及び河口がともにテキサス州内にある川では最長である。収水域及び通常は干上がっている支流のいくつかはニューメキシコ州内にも存在する。 ドーソン群からおおむね南東に流れ、マーブルフォールズ、オースティン、バストロップ、スミスビル、ラグレンジ、コロンバス、ウォートン、ベイシティを通過して、メキシコ湾のまたゴルダ湾へ注ぐ。コロラド側は、ラボックの南、リャノエスタカードのラメサ付近から流れ出す。おおむね南東に流れて、リャノエスタカードを出ると、テキサスヒルカントリーを通過。JB トーマス EV スペンスコ OHIB 湖といった貯水池がある。さらに、オースティンまでの間にも、ブキャナン湖、インクス湖、リンドンビージョンソン湖、トラビス湖といった貯水池を通過する。リンドンビージョンソン湖では、キングスランド付近でリャノ川が、トラビス湖では、ブライアークリフ付近でペダーナリス川が合流する。オースティン通過後も川は南東に流れ、またゴルダ付近で、またゴルダ湾へ注ぐ。 支流は主なものは、コンチョ川、ピカーンバイユー、リャノ川、サンサバ川、ペダーナリス川。コロラド川は、スペインの探検家にはしばしば、より北にあるブラゾス川と混同されていた。この二つの川を発見した、ヨーロッパ人は、現在のコロラド川をブラゾスでディオス、ブラゾス川をコロラドと呼んでおり、後に、両者の名前は入れ替えられた。 コロラド川上流部は18世紀初めから19世紀終わりまでコマンチェが支配していた。ありがとうございます。